急出動。また精鋭たちが集まってきました。早かったですね。最近の風っていうの半端ないんです。なるほど。その日、なんとか運営してたんですけども、途中で連絡来ました。この前のワイヤーがバーンバーン切れましたね。切れたと同時にネットがビリビリビリすぐに電話かかってきて、緊急出動。また精鋭たちが集まってきました。早かったですね。早かったです。そして6時にはなんと仕上がってましたよ。もう自分らで。自分らだけで直しました。